まだだ。陛下が、陛下。黒い霧、闇の力。私が。陛下。ランス、心配。けじめ。我々帝国の陛下。戦乱の世を治め、操られていようが何だろうが、それは変わらぬ。そして私は、ディゴス陛下。さあ、陛下、邪悪を封印す。ラングリッサーか。ここにありますよ、陛下。ガリウス。よくやった、サーガリウス。わかりました。陛下。陛下。なんということだ。一日でも早く平和を取り戻さねば。闇による洗脳が解けるも、皇帝ディゴスはサーガリウスの狂人に倒れる。見守っていてください。
者を。王子、どういうことだ。ラングリッサーの封印。じゃテディ様、あ、化け物たちを市民に近づく。一人でも多くの魔物が組織だって攻め、待っててください。まさかこんなに。かの者に力を。
高まりを感じます。